いけるね。ここから取れよ。多分もうかけた。もうしてる。そうか、なんか出てる。マジで当分やってなかったの。
どう？やぶない。お盆くだ。琵琶湖の方とか行ったの。琵琶湖のあ、おじさんも行った。俺がビビってたぐらいだから。それ毎年やわ。これ8月。早速。音楽やったらなかったから。手なんか急ぎすぎたな。でも寒かったよ。車でも寒かったもん。一生腹壊した。